丹田というのはもともと形としてこのお腹の中にあるというものではないので、なかなか意識を持っていくのは難しいです。ただこのお腹、骨盤の中にある丹田の周りにあるもの、仙骨であったり、骨の中でいったら座骨や恥骨、そういったものが周りにあるので、あと筋肉でいけば骨盤底筋としてこの下の方にある筋肉があるんですが、肛門括約筋や尿道括約筋、まあ、分かりやすく言えば、おしっこやうんこを我慢するようなグッとする力なんですけど、そういった周りの力を入れたり意識をすることで丹田の周りに輪郭が生まれてきます。なので、なかなか最初から丹田を意識しようとしても ないものを意識するのは難しいので、最初のうちはこの仙骨であったり、お尻の穴であったり、その周辺部位に意識を向けてちょっと力を入れてみたり感覚を作ってみて、それを繰り返しているうちにだんだん輪郭のような形で丹田が浮かび上がってくるので、周りではなく丹田に直接意識や力を向かって作れるような感覚が出てくると思うので、まずは丹田そのものというよりは体の腰回り中心のいろんなところに意識を向けるところから始めてみるといいと思います。丹田の位置は先ほども言ったようにもともと物理的に存在してないので、正確な位置というのは断定しようがないところがあって、ただ静下丹田という言葉通り、まあへそ下というところで言うと、どうしてもお腹の周辺で感じるようなイメージがあるんですが、私が感じる丹田の位置はもうちょっと下の方、もう本当に下腹部のずっと下の方のあたりで感じるので、へそ下という表現でしてしまうと、どうしてもまだお腹の場合によっては腹筋に力を入れるというような形に近くなってしまうので、それよりは先ほど言ったように、お尻の穴をキュッと締めるような形の方が丹田の位置には近いので、丹田の位置はどこですかといった場合は、お腹というよりはもっとずっと下腹部の、もうちょっと底に近いところにあるという感覚が丹田の位置になります。仙骨の場合は先ほど輪郭という話をしましたが、丹田というこの、一つの塊があったときに、仙骨横から見たときに後ろ側にこのような仙骨があった場合は、この仙骨と丹田というのは感覚的には一応別のものとして捉えます。ただ仙骨を感じればこの丹田の後ろ側に触れているような感覚が出てきます。ですので、仙骨を使った感覚っていうのは、実は丹田を意識することができれば実はそれほど意識をしなくても今度いいものになってきます。ただ丹田というものに直接意識を向けられないときは、この仙骨というものをしっかり意識できることで丹田の一端を作ったような形になるので、仙骨を、意識することでいろんな体の使い方、姿勢の安定、そういった効果もありますが、丹田を使うための仙骨って意味ではあくまでも丹田の一部に触れるための感覚の一部として使っているという感覚になります。丹田は、お腹の中にあるというところでいけば、動きも形も見えるものではないですが、形としては丹田そのものが独立で動くためには体のそれ以外の部分がちゃんと分離して動くという感覚はやはり大事になってきます。これは脱力の動きの時でも同じような説明したんですが、あくまでもこの手を動かす、右手を動かす、左手を動かす、首を動かす、体のどこを動かすんでも自分が動かしたいところは動かし、逆にそうじゃないところは止まってという感覚的に分離している感覚が必要です。となると丹田そのものは動きとしてはアイソレーションという形では取るのは難しいですが、丹田以外のすべてが分離してもしくはアイソレーションの形で動かすことができれば、結果的に丹田が浮かび上がるような形になるので、丹田そのものを動かすってことができなくてもアイソレーションのような分離した動きができるようになれば、その結果丹田という形が感じ取れるようにはなると思います。はい、この鍛えるという表現もなかなかちょっと、ニュアンスが難しいんですが、丹田というのは、脱力の技術の中でいけば力を入れる部位という感覚になります。力を抜くというよりは力を入れるというところなので、丹田に先ほど言った輪郭ではなく
直接丹田に何かこうグッとなんかこう緊張感を作れるようになってくれば、その緊張感はいくらでもどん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 強くすることができます。そうすると相手の体に触れて、まあ、崩しをかけたり、あと触れて何か体を動かす時でも、その緊張感を作った上で動けるようになってくれば、丹田はどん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 強い、まあ、エネルギーというかパワーを出すことができるので、ただ丹田に力を入れて他の部分が一緒に力が入ってしまうと、不思議と丹田の力っていうのは失われてしまうので、結果的には丹田を鍛えるためには、もしくは丹田に力を入れるためには、それ以外が全て脱力しているというのが必要条件な形になっていくので、体の力をまあギリギリまで、無駄な力をギリギリまで抜いた、もしくは抜いた状態を作って、その上で丹田に力をぎゅーっと集中することができれば、そのバランスによって丹田はいくらでもまあ鍛えるということは可能です。Thank you.